EV レード3本目になりますけど、うわ、まあデカヌちゃん次第だな。なんでさー、まあ、オーケー、嘘、ジャランが3体マジで。一番ないと思ってた組み合わせだわ。一応ね、今日ね、3本目の撮影になるんですけど、1本目、2本目ともに、一番最初に試合って配線処理になったんですよ。あまりにもゴミすぎて。ちょっとびっくりした。ジャラランガ3体は、あ、しかも外人さんか。へぇ、意外。もう意外はしてるかもしんないけど。問題はジャラランガでもどういう型のジャラランガですかね。問題はあとウーラオスか。あれどっちウーラオスなんだろう。あー微妙だ、わかんねえや。あー少なくともよ、この、そうですね、ジャラランガ3体。みんな同じ型っすね。すげえ、ジャラランガ3体で息の卒合うってこれ珍しいっすね。あとだからウーラオスがちゃっちゃと突っ張ってくれて、あの、あれっすね。なんだっけ、テラスピースのあれ、かっぱらってもらうしかないんだけど。あー、でもチャチャと攻撃した。お、2体はワン詰めで行っちゃうんだ。じゃあ俺も一回だけ詰まさして。で、もう一回突っ張った。で、テラスロブチャージ取られた。オッケー、じゃあ2詰めで行きましょうか、俺は。すげえな。ちなみにあのジェルランガはおそらくあれですかね、あの貝殻の爪も出してるんですかね、エフェクト的に。で、俺はネズミなんでそんなに食らわないんで。ただやっぱりもう一発はそうするの持たないですね。大体荷積みして2発当ててが多いっすね、展開的には。ちなみにウーラオスあいつ何かしたか。お前先に積むんだ。俺ここ一発先に殴っちゃう派だな。あ、こいつも積む派か。あ、しかも噛みつくは安い。で、俺テラッセル切っちゃうから、なんかもうバグだからラグがすごい。まあこれで落ちますね。多分3体一気に攻撃すればそれは落ちるっしょ。俺で約半分。まあまあ半分か。で、多分セミダックルの自損事故で。うん、終わりっすね。オッケーオッケー。そうですね、やっぱりウーラウスはゴミっすけど、ジャラランがやっぱり使えるな。
なんか本当に悪いけど、今回のタイトル、ジャラランガ以外無能説にした気分だな。そうですね、でもジャラランガ3体も初めてな。2体まではね、今までいたんですよ、俺合わせて。3体は初めての、そうですね、快挙ですね。ちょっと嬉しいな。そして金額が、ちょっと待ってくださいね、電卓が。銀の王冠が2万。XL が、XL が11。不思議な飴が、2つ。で、テラスピースが30。木の実不思議な目が4つ。銀の王冠が2つ。最後 L が、L が11か。L が11で不思議な目が6個と。まあ、金額的にはちょっと不思議な目がだいぶゴミになっちゃいますけど、15万。これがシャープ3で、1試合目が、155,750円ですね。まあ悪くはない金額かなと思います。わあ、なんか欲しなかった。ちょっと休憩するか。じゃあ2試合目っすね。うわあ、しまった。ザマゼンタ？あれザマゼンタってあれ誰だっけ？俺ザマゼンタ持ってないから知らないんだよ。まあいいや、とりあえず行きましょうか。093624と。ポケモン GO のも確認するか、多分そろそろいけるはずなんだけど。これ3の2終わってんのか ?19 も。そうそう、終わってますね。これ終わってる。ってことはこれか。0分00スタート。で、シャープ番号12。これすげえ、ザマゼンタいるじゃん。かっけえ。これ多分あれですかね、おそらくザマゼンタって格闘入ってんのかな。どうなんだろう。ちょっとどういう方か聞いてますね。初手からこのエゼロは殴った。あ、なるほど。ザマゼンタもあれなんだ。鉄壁型のポケモンになるんだ、扱い的には。さあ、ミラクルボックス何が来るかな。まあ、さすがにやっぱりネズミになりそうか。まあ、大してゴミしか来ませんね。一体だけ面白そうな僕見たから取っとこう。そっか、ザマゼンタもボディープレス型だったんだ。まあ、ザマゼンタはそうですね、おそらく、あれか、シールドか。シールド持ってない人は、そうですね、手に入んないんで、まあ、しょうがないですけど。なるほどね。一発ぐらいだったら確定でどうにかなるんで、ここは突っ張っちゃう。あーやっちゃった。まあいいや。すげえ破壊力だな。
まあ、あと2発は確定で耐えそうなんで、とりあえずあと1発は突っ張っちゃ、あー、リセットかけれたか。てか思うんだけど、アナザマセンターそろそろテラスタル切れるべ。ああ、急所になってたの、そら無理だ。もう耐えきれるわけねえ。こっちとら急所に当たるのは、あの、あれか。計算に入れてねえから。急所に当たりやすいんだったら仕方ないよ。急所に当たりやすい技じゃないので当たった場合には責任は取れん。ちょっと待ってくださいね。こっちの方がいいか。なんだ、交換材料にならないか。じゃあ、いらね。あ、そう、カットだ。ちょっとお待ちくださいね。特にないな。よし、じゃあポケモンフォーム、あとでグループ交換をするか。で、金額が1、2、3と。66520で、XL が11。L が11。XL が16。で、あと木の実で、うわー、最悪16ですか。11万2000ですね。やっぱダメだな、木の実が多いんで、今回の試合、死体が。112か、論外すぎんな。マジで悲しさしかねえぞ。ちなみにこれ1試合目は配線処理か。配線処理299、ごめんなさい、299、192の750、セグレイブが先般。で、最後が配線処理か。これしまった、マキエの方の動画じゃん。ちょっとお待ちくださいね。マキエのシャープ番号いくつだ？マキエは、11か。これ改造はここ1体しか撒いてないのか。あ、そっか、ここ改造1体か。じゃあ、とりあえず、3試合目かな。すみません、改造の方のね、動画がね、結構ね、めんどくさいことになってるんで。
なんかあれか、カイナが3体か。今回リセット早いな。うわあ、休止は無理だ。多分次リセットかけるはずなんだよな。日本と言うとさ、一番下のさ、ハリケーンがさ、回復ぶち込んでくれたらよかったんだけど。いや、回復する気なら俺も死ね。一応あとね、休止が足んなければ一発は確実に耐える。あ、これゴミじゃねえのか。模様か？あ、模様か。あ、ゴミかわかんないけど。もうどっちでもいい。ただ、リセットかけられたんで、多分もう無理っすね。いやー、絶対あの一番下の回流、あ、回流じゃねえ。なんだっけ、名前忘れた。張り手山多分回復入れるべきでしたね。しかもテラサル切ったのが無駄地だろ。それかテラサル切ってないか、あれかな。まあ、完全に全部こうですけど、ね。うん。やっぱね、正直に言うわ、鉄の概念使えね、俺の中では。うわぁ、急所に2発も当たってもきついな。いいよ、俺このままめんどくさいんで、A ボタン連打でいい。どうせあったらテラッサル組を多分ぶっ壊してくれるはずなんで。ごめん、一発で落ちちゃった。そっから。金額がいくら？こちらも尺的には20分か。2万5000円が、2万5000円の、XL で11からの、水星のかけらが、ん？合ってるか。特製カプセル2万5000円と水星のかけらが2万5000円。不思議な飴が2つ。
テラスペースが30、40。マックスアップ最後5個で、合計金額的には、まあまあ悪くないですね。20万、7000。やっぱドリンクがね、5本来てくれるのがね、一発でもあればプラスアルファで。これだけの本当に5万になるんで。そうですね、だいぶでかいですね、207。で、4試合目。ちょうど今お昼時の12時か。昼飯何しようかな。昨日からちょっとお腹の調子が良くないんですよね。充電器的には。まあ、58だからそうですね。この動画あったらちょっと一回バイオレット、スカルットの方で。まあちょっと負けしましょうか。スカルットの方もね、8サムとかいっぱい入っちゃってるんで。12か。で、配線処理。299の0ミックス。192の750。セグレイブセグ。で、最後が配線処やっぱり土曜日だけあって人気なのがなかなか入れないですね。うん、入った。なんかみんな格闘か。じゃあ大丈夫そうっすね。格闘4体で解散するとか親バカ。まあおそらく犯人は俺のジャラなんですかね。いやでもね、このジャラランがね、意外と使えるよ。言い方ですけど、ね。はっきり言うけど、コライドンとかガララサンダーより絶対使えると思う。ネミ。ネミって言いながら、結構値段すけどね。
シャワーズとエルレイド次第ですね。エルレイドはぶっちゃけないわ、俺の中で。あれ ?9 分43も配線処理か。でも犬2体が頑張ってくれたんですかね。あ、まあ鉄の階段ならまだ許せれるか。じゃあいいや。ちなみに今日さ、俺の勘なんだけどさ、大石みじか絶対本線でエアポート急行に入ってない。ちょこちょこと音がしてたんだけど。気のせいかな。ああ、違うわ。優等列車からの普通列車に入ったんだ。今12時5分なんですけど、裏側に向かってるわ。で、この後品川に一往復来て新町入庫便だって。ちなみにもう一本は大師線にいるわ。六甲路って誰これ。二扉の造結にくっついてたんだ。10時6分。泉岳寺駅か。泉岳寺駅の前だか後ろより4両の品川止まりか。あれ面白いっすよね。一駅行きたいんだけどさ、あれ他社の駅でさ、8両ないから、品川まで12両できて、品川で4両切り離してバカダイヤなんですよね。あれ面白いと思う。ちなみに今日トイレは、トイレは今日全部終日運転みたいですね。41、2、4、5、6。あれこれ全部終日運転だよな。そうですね。これがアルミと終日運転。これが貫通扉と終日運転。これがステンレスと終日運転。これもステンレスかアルミかかんないけど終日運転。で、これはステンレスと終日運転か。じゃあそうですね。今日は珍しくトイレ5本とも全部終日運転みたいですね。ちなみに今日、大崎身近に関しては、一本が羽田と医大の往復なんだけど、牧之原入港便で当分出港しないと。あとは、栗浜で入港便。同じく新町入港便。そして栗浜入港便か。あ、栗浜入港便に関してはおそらくあれですかね。多分そのまま栗浜から引き継げるダイヤもあれば、新さんも入るはずなんで。まあ現状的にはあった感じか。ただ、エルレイドのやつが遠いんで。そうですね、これで一旦今日ラストですね。EV レイドは。次にちょっとトイレ休憩もしよう。1842。2451。うん、やっぱりエルレイド邪魔でしたね。次エルレイド死んだときはもう配線処理にしましょうか。この二人に悪いけど。しかも多分だけどさ、これエルレイド落ちたくさくない？攻撃してる気配あるか一応。
あ、多分これエルレード攻撃しねえや。多分回線落ちてんだ。回線落ちてるかなんかで自動的に。だから多分さっきのやつも OK 押しなかったはずなんで。多分エルレードの人落ちたね。だ多分これね、技って何秒間か自動的に押さないと自動的にその機械がやってくれるはずなんですよ。多分それじゃね？なんか俺そんな気がするわ。うん、多分そうですね。完全に落ちましたね、このエルレイド。だって普通こういう風にプレイしてれば、ちゃんとすぐに技って選択するはずなんですよ。ちょっと待って、あれこのやつある改造じゃね？今ドットコムって出たの？ポケ GZ もしかして。当たり、ポケ GZ だ。あ、じゃあ改造ならいいや。潰しちゃおう、この試合。ちょうど今32分なんで全然いいっすね。もう改造使うわ、回線落ちるわ、最悪だろ、この部屋。しかも炎テラスルとかさ、改造使う上でさ、まともな道具ぐらい持たせろよって言って持たせるよね、テラスルぐらい。ああ、生き残るんだ。強っ。まあでも試合終了。もう回線落ちに改造とかもうクソすぎんでしょ、これ。マジぶちのめしたから。いや、もうぶちのめしましたけどね。どうしようかな。最後もう一部屋だけ入るかなんか、改造となんか、回線落ちで終わるの、なんか腹立ってきちゃうね。電気ジェラランガ。格闘ジェラランガいたら、もう一回ぐらい、あれだな、バイオリ、あの、スカールっていうの欲しかったんですけど。3318。よし、これで溜まってる分な、動画処理全部終了する。あとは今日撮ったこれ含めて、3本分 ?3 本だよな。これ合わせてそうですね、3本分ですね。それをのんびりにアップロードするだけなんで、特に問題ないんで。疲れた。昨日が差し出しっすね。
まあまあ、鉄の回路のままでいい。もう一回だけ、そのどっか、やっぱでもコライドンダメっすね。しかもこの A0 も変わられるか。ドレバー持ってないのかな。持ってんのか。
うわ、不思議な6個痛いな、これ。まあまあ、ゼロよりマシっすけどね、マジで。とりあえず、ちょっと待ってくださいね。あれ、電卓消しちゃったの間違えて。ちょっと待ってくださいね。とりあえず、66520で、不思議な飴6発の、2500円が6発の、XL が11、MAX アップが、10、で、L が11。多分これ不思議な飴、これ多分 XL の飴そろそろ乾燥しそうですね。あべ、16か。これちょっと痛いな。で、最後、タポロの飴で終了か。まあ、金額的にはそうですね、不思議な飴が王を引いちゃって、まあ、17万3000円ぐらい。そうですね、この不思議な飴1個がね、大体、なんつうの、ドリンクに変わってくれれば、まあ、その時点で21万ぐらいにはなるんで、まあ、ゼロよりマシですけどね。ちょっと最後、動画だけ確認して、売っ払って、今日はね、一旦、バイオルトの終わりにしたいかなと思います。完全に乾燥しましたね。じゃあ、使っちゃいましょうか。どうせ、このマセでも持ってないんで。あれだよね、20ずつぐらいなら使っても問題ねえよ。全然問題ねえ。まあ、本当はね、近いってバトルさせた方が早いんですけど、めんどくさいんで。一応ね、できればね、200個ぐらいは使いたいんで。一旦5で様子見るか。まあまあ5で6個か。1万1000か。1万1000だと、まあ L の飴の方がいいのか、ぶっちゃけ。まあ L もちょっと1個だけ使ってみようか。1個じゃなかった。5個っすね。あ、間違えた、危ねえ。この微妙なところに関しては、まあ M で。増やしちゃった。あ、ごめん、これ2個使わなくていいんで失敗した。まあいいや。どっちにしてもまた不思議な飴いっぱいあるんで。よし、これで OK。あとでこれでね、アルセウスの方に持ってって、まあ、自動的に、手持ちに入れてね、進化させれば、終了できるんで。あとはね、雨が降った時にね、こいつら全部進化させるだけになりますんで。よし、そんなもんかな。一旦これで150か、使ったのは。そ
うですね、150か。じゃあもうちょっとだけ使っちゃうか。一応全部で10いくつだ ?25 ぐらい上げてんのか。一撃で25全然上げれるんで。25×5、125。125だとして、700か。まあまあ700くらいだったら全然いい。動画外でやるって言われそうですけど、ちなみに3はいける？ 4 いけるか。4いけるっすね。1いける。30上げちゃうか、一体。30上げちゃって大丈夫っすね。1万1000だからもう1個ずつでいいか。1200だから、800じゃ足りねえんだもんな。そうなるとやっぱり M アメか。M アメ3000だよな、確か。あとで M アメ3000ですね。細かい修正するのめんどくさいんで、今回 M アメも大量にあるんで、使っちゃいますけど。S アメっていくつになるの？ 1 個で。これ見てなかった。ああ、2個、1個で800か。じゃ2個使っちゃってもよかったのか。まあまあ、こんなもんですね。よし、これで OK と。これでね、アメの処理できたんでね。まあまたね、プライベートの方とかでも。まあ、全然ガチャーンってできるんで。この日の嵐だけは撤収しとこう。こいつね、卵で生まれた唯一の川の色違いなんで、こいつだけはね、ちゃんとね、育成したいんで。努力値振ったり。まあでも、爆弾時代どうやって育成するか微妙なボーダーラインなんで。これ外国産のやつか。外国産は外国産でまとめとくか。というわけなんでね、一応この、翡翠の映画たちはね、まあ、雨降ってる時に、じゃないと進化できないんで、その辺でちょっと見ながら、のんびりね、育成の方、育成っていうかあれですかね、在庫処分の方していきたいかなと思います。じゃ、本当にね、今お昼になりましたし、なんか軽くね、つまんで、ちょっとね、トイレ休憩とかしたいんで、終わりたいと思います。で、また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。